荻原清泉水の俳句その2、空を歩む朗々と月一人。うちの蝶として飛んでいるしばらく、緑ゆらゆら揺らめきて動く暁。咲きいずるや、桜桜と咲き連なり。月光しみじみとコオロギメスを抱くなり。金色に熟れ重たくて落ちたり好み。石の下しさよしぐれけり。男と女、アナ寒々と抱き合うものか。月光ほろほろ風鈴に戯れ。棹を刺して月のただ中。静かに我が腕に倒れしは我が母にして。太陽の下にこれは寂しきあざみが一本。タンポポタンポポ砂浜に春が目を開く。我一口犬一口のパンがおしまい。わらや降る雪積もる。ほともあらわにやむ母見るも別れかな。石、蝶が一羽考えている。鳥屋の鳥を暮れゆく街を眺めおる。若葉わさわさ風に踊る喜び。我が家まで月の一筋。山の昼月に馬車を待つ少年。火種悲しく我息かける。水を張ると水田は美しほととぎず。水が歌い始める春になる。蝶、天の一方より降りてきて舞う。タコの一年、空あるゆえに空へ行く。子供に虹を描く子供、虹の橋を渡れり。湯飲み久しく壊さずに持ち、40となる。昼の寂しさどてら来て顔をそらせる。籠から蛍一つ一つを星にする。滝は玉だれ天女しらぶることを聞く。箸と顔己の血を打つ。平和とは月のうさぎがはっきり餅つく。今日は一日光なき海がもだえ寄る。椿は一輪刺すもので山にいっぱい。葦の葉月となる端から潮の差し入るらしく。
友が住めるはこの里か、稲田広々。怒りに勝つとして夢であったか。下に山があり、雲のいでて月の清さなり。荷を下ろされて寒い馬よ、雨降る。君を大人わんと折りし駅、蛍かごも売る。水あれば谷青空が深く透かれある。昇流に四音咲く家並み、鉄を打つ。議論の中に、つつましく柿を剥く君よ。一路輝き遠くより、走り来る子あり。月を見て、立ち石子、ポンと飛びたり。